皆さん、こんにちは。グレイスカウンセリング心理カウンセラーの金尾美穂です。いかがお過ごしでしたか？誰であっても前向きに頑張れるときは自分に自信が持てるし、気分もいいし、周りからもそんな自分を評価してもらえるものです。でも、前向きでいたいと思っていてもそうできないという時も人生の中にはあるかもしれませんね。引きこもりになってしまったり、うつや不安症や自己肯定感がないとか、アダルトチルドレンとして育ったなど、様々な理由で前向きになれない時、そんな時は自分自身もまた見守る家族も辛いですよね。昨年、東京都武蔵村山市で戦争で負った心の傷で苦しむ人たちやその家族が体験を語り合う交流館をオープンした黒井秋夫さん。秋夫さんが中国で従軍していた父親は実は PTSD だったのかもしれないと考えるようになったのは、お父さんが亡くなって随分経ってからだったそうです。黒井さんが小さい頃からお父さんはもぬけの殻のようだったと言います。体は丈夫なのにちゃんと仕事をして定職をつくことはなく、そのために黒井さん一家はとても貧乏で苦労してきました。そんなお父さんを嫌って、こういう男にだけは決してなるまい。夫としても父親としても失格だと黒井さんはお父さんを見下していたそうです。でもある時、ベトナムに従軍した元アメリカ兵の多くがそのトラウマ PTSD に苦しんでいることを知りました。戦地での恐怖体験のために家族とうまく接せられなくなったと涙ながらに語る帰還兵の姿が自分のお父さんに重なって見えたと言います。もしかしたら戦争が父の心を壊してしまったのかもしれない。そう考えるようになっていろいろ調べてみると、親戚の家から古い一枚の写真が出てきました。その写真には黒井さんが今まで見たことのない戦地に赴く前の精悍な顔立ちのお父さんが写っていたそうです。熱心な兵隊にしか与えられない称号すらお父さんは受けていました。でも過酷なゲリラ戦を戦い、死線をさまよう空襲を体験し、捕虜となり、戦後1年経ってようやく故郷に帰ってきた時は、人々の価値観はすっかり変わっていたといいます。出征する時はお国のためと盛大に見送られたのに、帰ってきた時は出迎える人すらいなかったというんです。千葉県の九十九里浜に近い浅井病院には、戦闘の恐怖や仲間を死なせてしまった自責の念から追い詰められ、心が壊れてしまった8000人の元兵士の方々の記録があるそうです。でもその人たちは本人の心が弱いと自己責任に帰され、顧みられることもなかったと言います。お父さんへの理解が深まるにつれて、黒井さんは自分はとんでもない思い違いをしていた。戦争で心が壊れてしまっていた父に優しい言葉一つかけたことはなかった。自分自身の息子に見下されていることに、俺は本当はこんなんではないんだと父は伝えたかったんじゃないかな。言いたいこともいっぱいあったはず。申し訳ないと言っておられます。皆さんはどう思いますか？いろんな方のカウンセリングをしていて思うことは、
生まれつき無気力な人っていないなっていうことなんです。自己肯定感が持てなかったり、アダルトチュードレンとして育ったり、不登校になってしまった、引きこもりになってしまった、鬱になってしまった、さまざまな理由で今は気力がない、前向きにもなれないとしても、そうなってしまうにはそうなってしまう理由がちゃんとある。でもその理由を一つ一つ解決していけば、どんな人でも前向きさを取り戻すことができるし、自分らしく生き生きと生きられるようになるんだなって実感するんです。戦争の恐怖体験から家族に暴力を振るってしまう人もいる中、もともと優しい人だった黒井さんのお父さんは、その恐怖を自分の内側に閉じ込め、心を閉ざし、もぬけの殻になることで家族を守ったのかもしれないですね。そんなお父さんの優しさや強さをどこかで分かってたからこそ、それを肌で実感できないもどかしさから、黒井さんはお父さんを嫌いになっていったのかもしれません。でもそんなお父さんの優しさは言葉を超えて黒井さんに引き継がれています。黒井さんが始めた交流館には、開館からわずか半年で250人もの人が訪れ、今まで誰にも語れなかった思いを語ることができました。そして6畳ほどの庭先の小さな交流館には、放課後や休日にはたくさんの子どもたちがやってきて、居場所があって賑やかになるそうです。前向きに頑張れるっていうのはいいことですよね。でもたとえそれができない時でも、あなたには価値があります。そして必ずまたあなたが立ち上がり、自分らしく生きられる時が来ます。